Hello, 皆さん、こんにちは。エンディです。今日は行く、行かない、行きますか？そして、いろいろな国の関東語を話したいと思います。早速始めましょうか。まず、行くの関東語、ほい、ほい、ほい。英語は go の意味ですね。具体的な例見ると、例えばここで、私、行く、私行く。英語は I go の意味ですね。例えば、私は日本に行く。我去日本。我去日本。これは英語みたいで I go to Japan みたいですね。OK。下、私は香港に行く。我去香港。我去香港。私はイギリス行く。我去英国。我去英国。こんな感じです。わかりますか？そして、行かないの場合は、去の前に、入れます。去。行かないね。我去。でも、目的語は動詞の後ですね。日本語の場合は、目的語動詞の前。でも、英語、関東語の場合は、目的語動詞の後。例えば、私、日本に行かない。我唔去日本。我唔去日本。一緒に読みますね。そして、私はフランスに行かない。我唔去法国。我唔去法国。続きますね。もし相手に質問するときどうするいいですか？これあなた行きませんか？你あなた。你あなた。質問やるときは、この動詞は2回使う。去、去、去。そして入れる。そして去。去、去。このパターンは大質問するとき使います。例えば、日本に行きますか？你去唔去日本啊？質問やるときは入れる。你去唔去日本啊？イギリスに行きますか？你去唔去英國啊？你去唔去英國啊？答えはただ2つだけ。もし行くの場合は去。行かないの場合は唔去。OK。今、いろいろな国の名前勉強しましょう。まず、日本。関東語の日本は日本、日本、香港、香港、香港、韓国、韓国、韓国。例えば、韓国に行く。我去韓国。我去韓國。中國、中國、中國。台灣、台灣、台灣。例えばね、台灣に行かない。我唔去台灣。我唔去台灣。新加坡、新加坡、新加坡。例えば、新加坡行きませんか？你去唔去新加坡啊？你去唔去新加坡啊？ Malaysia 馬來西亞，馬來西亞。Vietnam 越南，越南。そしてタイ、泰國、泰國。Indonesia 印尼、印尼。Philippines 菲律賓、菲律賓。印度、印度、印度。例えば下、私タイに行く。我去泰國。我去泰國。インドに行かない。我唔去印度。我唔去印度。OK ですか？続きますね。これ練習編。
OK、日常僕一回読みましょう。聞いてください。一緒に読みましょう。1番から。我去韓國、韓國に行く。中國に行かない。我唔去中國。我唔去中國。台灣に行きますか？你去唔去台灣啊？新加坡に行きますか？你去唔去新加坡あ？こんな感じです。OK、ヨーロッパの国名前。Let's go。OK、イギリスからスタート。英国、英国、フランス、法国、法国、ドイツ、德國、德國、イタリア、意大利、意大利、スペイン、西班牙、西班牙、オランダ、荷蘭、荷蘭、ポルトガル、葡萄牙、葡萄牙、スイス、瑞士、瑞士。OK、まだある。OK、オーストリア、オーストリア、奧地利、奧地利、ベルギー、比利時、比利時、右、瑞典、スウェーデンですね。瑞典、ロシア、俄羅斯、俄羅斯。OK、例えばフランスに行く。我去法國。私ですね。去行く。フランス、法國。ドイツに行かない。我唔去法國。我唔去法國。これですね。僕一回読みましょう。Let's go。我去英國、イギリスに行く。スペインに行かない。我唔去西班牙。我唔去西班牙。イタリア行きますか？あなたですね。你去唔去意大利啊？你去唔去意大利啊？荷蘭行きますか？你去唔去荷蘭啊？你去唔去荷蘭啊？こんなもんですね。わかりませんか？ OK。例えばこれ練習クリス。韓国行くと言いたい。我去韓國。フランスへ行かないと言いたい。我唔去法國。唔去行かないですね。台灣に行くか相手に聞きたい。你去唔去台灣啊？你去唔去台灣啊？イタリアへ行くと言いたい。我去意大利。我去意大利。どうですか？これわかりますか？これはリアル会話で練習。日常僕一回読みましょう。OK、一緒読みますね。Let's go。上から。日本に行きますか？你去唔去日本啊？返事。去、行く。我去日本。そして下。香港へ行きますか？你去唔去香港啊？行かない。唔去。我唔去香港。我唔去香港。イギリスへ行きますか？你去唔去英國啊？行く。去。我好想去英國。この好想はさっき話してなかった。好想はとてもこの行きたい。すっごく行きたいの意味ですね。好想大の感じで。この好想別のノートで別の動画で話しましょう。OK、こんな感じです。今日わかりませんか？もしよかったら、チャンネル、僕のチャンネル登録してください。もし関東語勉強したいらいつでも僕の個人レッスン受けてください。OK、また次の動画、個人レッスン会いましょう。はい、またね